いよいよここから試験問題の解説をしてまいりたいと思います。まずはウェイトの大きなところ、Windows クライアントの展開のところをご紹介していきたいと思います。まず、今、Windows のデバイスを展開するとなったら、おそらく11というですね、お客様が多いかと思いますので、ここでは11のシステム要件をざっくりとご紹介していきたいと思います。まず、Windows 11については、32ビットバージョンというのは存在しません。64ビットバージョンのみのリリースとなっております。で、プロセッサーについては、2コア以上であること。で、そしてファームウェアは UEFI でセキュアブートに対応していること。そして TPM チップの2.0が搭載されているデバイスであることといったような形で、Windows 10よりもちょっとシステム要件が上がっているというところが11のシステム要件となります。で、こういった Windows 11を展開していくための機能というのは、マイクロソフトのサービスでとてもいろいろなものが用意されています。例えば、オンプレミスで言うと、コンフィグレーションマネージャーであったりとか、あとは、Windows ADK であるとか、そして Windows 展開サービスであるとか、いろいろなものがあります。ですが、マイクロソフトが今とても力を入れているのが、クラウドベースの展開方法である Windows オートパイロットです。ということで、今日はぜひこの Windows オートパイロットを皆様に知っていただきたいというところもあり、オートパイロットのことをご紹介していきたいと思います。まず、Windows オートパイロットというのは、クラウドベースの展開のソリューションというふうにマイクロソフトでは言っているんですが、いわゆるイメージ展開というものとは大きく違うものだと思ってください。では、一体何をする機能がオートパイロットなのかというと、こちらです。Ruby のカスタマイズができる。これがオートパイロットの機能なんですね。一言で言うと Ruby のカスタマイズなんですが、正直この一言だけで全然ピンときませんみたいな方もいらっしゃるかと思いますので、まずは Ruby って何っていうところからご紹介をしていきたいと思います。まず Ruby というのは Out of Box Experience。この頭文字を取って OOBE、Ruby と呼んでいます。では、Ruby とは何かというと、見たことのある方もいらっしゃるかと思うんですが、例えば自分で Windows 10や11をセットアップしたとか、あとは Windows 10や11のデバイスを例えば家電量販店で買ってきて、初めて電源を入れましたとか、そういったタイミングで出てくる画面というのがこちらなんですね。これは11のものとなります。お住まいの地域、ここでいいですか？この画面が出てきて、私日本に住んでるよ。日本を選んで、はい。で、次の画面に進めていくと、キーボードは IME でいいですかとか聞かれたりとか、あとは、このパソコンを使うの誰ですかってユーザーを求められたりっていう形で、最初に使うための初期設定の画面が何画面もこう連なって出てくる感じです。で、最終的にその初期設定が終わると、やっとデスクトップ画面が表示されて、パソコンが使えるようになります。で、このお住まいの地域はどこですかからデスクトップに至るまでのこのウィザードのプロセスのこと、これを Ruby と呼んでいます。で、この Ruby なんですけれども、まともにというか普通にやると結構画面数が多いんです。で、会社で仮にこの Ruby の設定を何もカスタマイズせず、そのままの状態でマニュアルを作ったり、説明をしたりすることもなく、普通にユーザーさん、技術者ではないユーザーさんにやってもらいましょうといったときにですね、もちろんちゃんと、こちらが技術者が想定している通りにやってくださる場合もあるかと思うんですけれども、全く違うものを選んでしまったりとか、そういうことも当然考えられます。ということで、何もカスタマイズされてない状態で、マニュアルもなしで、ユーザーさんに自分でこの初期設定をやってもらうっていうのは結構ハードルが高いんです。で、そのオートパイロットでは、Ruby をカスタマイズすることで、このたくさんあるステップを大幅に短縮することができるんです。
じゃあ、最大限短縮すると、どこまで短縮できるかというとですね、実際に短縮されたものが、最大限短縮したものが、これなんですね。ユーザーさんがデバイス起動します。電源オンにします。ユーザー名入れます。パスワード入れます。デスクトップ出ます。っていう感じなんですね。ということで、もうたった2画面で、しかもユーザー名とパスワードを入れるだけなので、大きなマニュアルなども作ってあげる必要はなく、言ったらメールでちょっと案内するぐらいで、ユーザーさんにやってもらえそうだなっていうところまで簡単にできるんですね。ということで、こんな感じで Windows の初期設定のステップを大幅に短縮してシンプルにすることができる機能。これが Windows Autopilot ということになります。